大阪府河内長野市。私たちは去年の夏の終わり、初めてこの親子と出会いました。なんか兄弟かな。また思い福本彩さんと小学6年生の長女凛ちゃん。3年前自宅に保護猫施設を立ち上げました。こちらが昨日。そうなんです、昨日捕獲した子で。近所の人などからの依頼で野良猫を捕獲して避妊手術を受けさせたり、怪我、病気の猫を保護して飼い主を探す活動をしています。今は17匹の保護猫を2人で世話しています。またちょっと待ってて。食べちゃった。この施設の理事長は凛ちゃん。餌やりやトイレ掃除、体調管理と大忙しです。猫ちゃんの世話するの楽しい？うん。どういうとこが楽しい？どういうとこが楽しい？どういうとこが楽しい？遊ぶところ。もともと人と接することが苦手な凛ちゃん。小学4年生の時、帰り道で近所の子供に嫌がらせを受けました。それ以来不登校になり、自宅に引きこもる日々が続きました。もう人とすれ違うのも怖いみたいな感じになっちゃって、で病院に連れて行ったら対人恐怖症ですねっていう。学校に行けないのは良くないことっていう認識がすごく強くて、最初夜とか寝る前とかにちょっと思い出すと悲しくなるんですけど、なんかダメな子でごめんなさいみたいな。言ってました。学校に行けなくなった凛ちゃんは、車で20分ほどかかる富田林市のフリースクールに通っています。発達障害があり、小学4年生から不登校の兄、優斗さんも一緒です。幼い頃から夢だったゲームプログラマーを目指して勉強しています。フリースクールでも行けない日あるんで、波があって、基本的にやっぱ人に会うのがすごくストレスみたいで。塞ぎ込んでいた凛ちゃんに何かやりたいことをさせてあげたいと彩さんは思いました。そんな時、二人にあるきっかけが。猫の虐待かなんかのニュースをやってたんですね。でそれを見た時にちょっとなんか衝撃を受けたみたいで、なんかそういう人もいるんだっていうので、でなんかそういう猫をなくしたい、減らしたいっていうところからですね。1ヶ月持たないですな、この量。結構スカスカ。理事長ぐらいなんですよ。パリパリ。この量で1ヶ月持たない。持たないです。動物病院の看護師だったあやさん。生き物相手の大変さは知っていました。でも正直ちょっと経験したら、もうやめると思ってたんですよ。大変なんで、とっても芯が強いですね。
もうずっと。もうずっとですね。逆に私の方が心折れるようなことがあった時に、もうちょっともうやめてしまおうかなって思ったりすることもあるんですけど、娘の方にやめないって絶対やるって。活動の収支は赤字です。SNS で寄付を募り、保護や譲渡は有償で活動していますが、持ち出しも多いのが現状です。今から丸×クイズやります。この日は保護猫活動の啓発と資金集めのためフリーマーケットを開催。人と接するのが苦手なりんちゃん、でも猫のためなら頑張れます。で400円。賢そうやな。400。活動してよく笑うようになったりとか、責任感とその自分が役に立ってるっていう自己肯定感っていうんですかね、そういうのはすごい身についてるなっていう。活動を通じて少しずつ成長していくりんちゃんを見て、あやさんはある決心をしました。保護猫活動を一緒にしていって、やっぱその成長を見てたら、やっぱり他の子にもこれって応用できるんじゃないかなっていうのがあったんですよ。不登校の子どもたちが保護猫と一緒に過ごすフリースクールを作る。猫と子どもたちが少しでも過ごしやすいように思い切って自宅の一部をリフォームすることにしました。費用はおよそ400万円。クラウドファンディングでも資金を募りましたが、200万円以上が自己負担です。どうしてそこまでなんでですかね。不登校に悩む親御さんたちの気持ちがすごくよくわかるので、そういう場所を作りたいっていう気持ちが強いから、もうちょっと負担してでもやりたいなっていうのはありますね。お金を借り夫の収入やアルバイトなどでなんとか資金を賄います。少しでも費用を抑えるため、壁の漆喰塗りはフリースクールに通う予定の子どもたちにも手伝ってもらいます。どんぐらいの力でやればいいの？なんか新しい技を覚えたね。ヘラ塗り。ここが新しい施設です。先月26日、いよいよオープンの日を迎えました。完成した部屋は2つの部屋をつなぎ、猫と子供が自由に行き来できるようにしました。どうですか、完成した部屋。完成した部屋、すごい嬉しい。完成したフリースクールに早速見学者が訪れました。不登校の中学1年生の女の子。どれだか。どうですか。めっちゃ可愛い。不登校の男の子を持つ母親、息子の通える場所を探しています。子供と遊んでな。喜ぶかな、猫いるから。
いやもうすごいと思います。本当に私も癒されるそう、そう、親も癒される、私も癒されてますんで。みんな猫との時間を楽しんだみたいです。また来たいですか？どこかに行くっていうので、そういう練習にもなるし、かわいい猫ちゃんもいるし今まですごい選択できるのが少なかったんですけども、行ける場所っていうのが学校行けない子って、でもこういうとこがあるっていうのを知って、ちょっと目の前が明るくなった感じです。猫の世話してて一番嬉しいなっていうのって何かある？蹴り直ったなとあ、猫の下痢が治ったら嬉しいそうです学校にこう行くのがちょっとしんどくなった子たちとか、なんやろ、ちょっと自分に自信なくしちゃってる子とか、そういう子が安心して過ごせる場所、子供も保護猫も一緒にゆっくり過ごせる、そんな居場所にしたいです。傷ついた猫を子供たちが世話し、傷ついた子供たちを猫が癒す。あったかいね、ここ。猫と子供たちが支え合う新しい居場所です。